走行中の座席の移動は大変危険ですからおやめください。東京都および警視庁からのお願いです。違法駐車が交通渋滞の大きな原因になっています。迷惑駐車はやめて駐車場を利用しましょう。次は芝浦埠頭駅入り口でございます。駐車場ではない。